あリアルに言うと結構あれだな。お話をいただいてからは多分3ヶ月ぐらいはあったかなっていう感じなんですけど、うん、割とそのドラマの制作チームと私たちとでかなりミーティングをして、まあ、私たちのやりたいこととかその理科のイメージであったこういうものをやりたいですっていうのと向こう側がこうでもこういう方がっていうののいい意味でのすごいミーティングが何回も何回もあって、で最終的に99っていう今のやつに決まったんですけど、すごい結構ミーティングが長かったかなと思います。その他の曲に比べてかなりミーティングを重ねてから歌詞とかバンと制作したっていう感じですね。本当に今言ったようにドラマに沿ってリルが歌詞を書いてくれたんですけど、ちょっとフェイキーとしては初めてのこれも経験で、ちょっと人間のドロッとしたようなリアルな暗い部分を表現した曲になってて、ドラマとまたこれ組み合わせると本当にマッチした曲になってるので、うん、まああれなんですけど、そこもちょっと歌詞をいろいろと考えながら私は聴いてもらいたいなと。それで言うと、うんうん、そうだ結構その99の前に出した曲がザライトって言ってとっても明るい応援ソングだったりとかして、で私根が暗いもんで、その前のザライトを書いた時はすごく苦労したんですよ。もう、うん、明るい言葉ってなんだろうって思ってすごく苦労して書いたんですけど、99は本当にその作品を見た瞬間から2時間ぐらいで書き終われたぐらい、うん、すごくちょっとサイコな主人公なんですけど、ヒロインなんですけど、でもなんかちょっと共感できる部分というか、うんうん、まあ、誰もが持ってるそのリアルな部分っていうのをすごく共感したので、わ分かるなって思いながらすごいペンを走らせたのがすごく覚えてます。Well, me personally, it was our first time ever doing like an actual physical activity, like we were riding bicycles. And so I think the five of us coming together to do something fun like that, but show it in such a cool way, like a cool, creative, artistic way, I really want everyone to really focus on that part. It might be a little bit the same as Akina, but at the end, we're the five of us again. And to be honest, like usually everything is scripted. We lip sync on the song and we say whatever the lyrics are. At the end, we're literally not singing. We're just having a normal conversation and yeah. we're just literally talking as us. So at the end is very us. No acting, no nothing. It's just us. A little spoiler, we're all singing Bruno Mars in the last scene.私たちがそのいつも心がけていることっていうのが、そのジャンルであったりジェンダーであったり、あと国境であったり人種であったり、なんかそういうものを関係ないような音楽を作るっていうのをいつも心がけているので、今回の曲に対しても同じようにボーダーレスに皆さんにすごく聴いていただきたいなとは思いつつも、この曲はあと一つ何か足りなかったりとか、なんか自分の中で誰しもね足りないものがあると思うんですよ。パーフェクトな時って結構少ないなっていう風な思いがあるので、なんかそれすらもしっかりこう抱えながら生きていくっていうのは辛い時とかに聴いていただきたいなっていう感じがします。誕生日の時に私が誕生日迎えた
た時にポストしたやつですよね、きっと。え、そうかな。なるほど、なるほど。あ、そうだ、そうだ。かわいい、かわいい。いくつの時？え、これ2歳なってないよね、多分。多分そうだと思う。覚えてないけど、そう、誕生日の時にポストしたんですけど、誕生日の1週間前くらいに、まあ、普通にこうお父さんからあんたのちっちゃい時よって LINE が普通に来て、これがポンって送られてきて、でお母さんからもあんた髪の毛全然変わってないって確かに話をしてたから、なんかまあタイムリーだなと思って、まあ、ちっちゃい頃からまあ今の自分っていうのもまああったからポストしました。じゃあこの髪にしたのはあれだね、イメチェンとかじゃなくてバックスベーシックだったってことだね。そうだね、なるほどね。そう、まあ、こう今はこれ黒髪で、まあ、ショートでっていうので定着はしてるんですけど、私実は本当に全然黒からハイトーンまでやったことがあるから、うんうん、だからなんかいろんなこと、いろんな髪型、髪色を経験してからのもうこれだったから、そうだね、バックトゥベーシックっていうことなるほど、多分ナチュラル、そのこれもハッシュタグでバックトゥベーシックそうかもね、そう、つけようつけようって感じですね。かわいい、はい、かわいい、ね、もう姿勢いいもんね。いやもういいね、もういいね。めっちゃセクシー、めっちゃセクシー。これ滝取った。違う。そう、あのスペインに行った時なんですけど、はい、私たち大きい公園を散歩してて、でリルと一緒に歩いてて、気がついたらリルがいないなと思って、こうなんか周り、あれリルどこいたんだろうと思って探したら、アヒルに向かってやばいぞ話しかけてて、いや普通に話してたよね。そう、話してた。会話、会話。アヒルにこうやってしゃがんで話しかけてて、その後ろ姿が本当に可愛すぎて、ずっと撮ってた写真です。私だってずっと気づいてないもんね、これ。ずっと気づいてない。そうなんだ。ずっと気づいてないの。大丈夫？なんかスペインの時リーダー可愛かった。可愛かったね。なんか子供っぽかった。そうそう、すごい可愛かった。そういつも可愛くないみたいな。いつも可愛い。いや、なんかなんかすごいチルな時間が長かったんだよね、スペイン最初の方とか。なんか結構スケジュールがゆったりだったから、うん、なんかこうすごいただの旅行に来たような気持ちになっておりまして、本当ね、散歩も結構してたんだよ。2、3時間してたよね。してて、だったからもう完全にプライベートになりまして、私は、アヒルがいたんですよ、近くに。いるね。だから、あ、かわいいなぁと思って、見に行ったんですよ。したらね、アヒルの寝方知ってる？みんな知らない。知らないでしょ。え、どうやってんの？こうやってね、丸まって、こういう感じで、こういう感じで寝るのかなと思ったの。こうなって、こう寝るのかなと思ったらね、こう首をね、こっちの方に、こうやってしまうのよ。背中にね。そうそう。なんかね、こっちの羽の脇の下にこう首入れるみたいな感じで、すっごいコンパクトに寝てて、それが可愛いけど苦しくないのかな。確かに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 。だからいつもそれで寝てんのって言って、確かに。怖い。怖い。怖い。センスいいよ。いいですね。センスいいな。ハロウィンの時です。そうですね。みんなでコスプレしましたね。はい。懐かしい。ピカチュウ。どういうセンスなのこれは。確かに。確かに。感じは。コンセプトは？でコンセプトはこれ、あの何枚か写真投稿してて、はいはいはい、あの最後にはエレベーターの扉が閉まる瞬間まで写してるんですけど、うん、これ話しても何にも面白くないんだけど大丈夫かな？いいよ、一応話してもらう。で、あの文章もハロウィン楽しかったです、また来年って書いてあるから、うん、そのまたねちょっと待って。この写真は滑ってるということで。滑り写真ということで、うん、認定ですかね、うん、じゃあハッシュタグ滑り芸って感じ。次の年もこれで出てきたらじゃ面白かったじゃん。確かに。あ、次の年エレベーターから出てきたら、そう、出てきた最強だったよ。うわーねー、流れを守りなさいよ。じゃあ分かった、ね、5年後お全く同じコスプレやってエレベーターから出てきた。確かにやりたいよ。大丈夫、29歳でピカチュウ大丈夫。いいじゃない、20代最後の。
話したら。あ、いいね。やろうやろうやろう。頑張ります。私も覚えてる。ミカコだよね。私がモアンドロミカコだ。うん。そう撮ったんだけど、あのね、ライブの前に撮影をしてて、撮影が終わって撮った写真。ああ、そうですよ。何のライブかごめんなさい、ちょっと忘れちゃったんだけど。二人の時だ、これは。かな。これ全く面白くない。でもね、すごいあのミカコにはいじられたんだけど。文章を読んでみ、自分が書いた。は、なんかおかしいこと。何書いてんの？私全く見えないからよくわからないけど、とりあえず楽しい。多分心からは楽しくないでしょ。この笑い方は。何このキャプション？でもそんなに笑えてないよ言うて。だからとりあえず楽しいって。いやでもねこれめっちゃ覚えてるね。あのミカコ撮りながら足でっかいねしか言ってこないの。あれはすごい覚えてる。そうだった。Next。みんな。はい。ああ難しい。ママパパ。そう。まあそれはそんな面白くないですけど、うん、一応なんか。これ誰が撮った？私か？これももっちゃんか。もっちゃんが撮ってくれてたなと思うと、普通に2人ともそのテディベアが可愛がってる。Oh. We found it really really cute. So we ended up just holding it and then we realized that the bears that we're holding are almost the same color as the clothes we were wearing. Yeah. So we ended up like, oh, look, it's like there are kids. And then we look at each other and I looked like I was a mom and Akina looked like she was a dad. Yeah. And she agreed on that. Like yeah, she agreed that she looked like a dad. This so is I a was, family portrait. Yeah, this was like mommy and daddy with the twins. ただのファミリー写真。Yeah, it's just a family picture. Like, I don't know what's wrong about it. It's just a family picture. With teddy bears, you know. It's cute. Yeah. はい。まずはこの言葉からを皆さんそれぞれを言ってみてください。私これ自信あるよ。私も自信ある。サラマッパギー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 。一人ずつ言ったら面白くなくなる。はい、答えはみんな正解です。イエーイ。意味はおはようございます。おはようございます。はい、では。じゃあ自信ある人が答えてください。一人。アパカバ。アパカバいかがでしょうか。アパカバ。どうぞ、みんな一人ずつ。一人ずつ言った方がいい。一人ずつ言った方がいい。ごめんなさい。アパカバラ。アパカバ。アパカバ。はい、あの正しいのがアパカバ。タキが一番近い。全部これタキ最後に言わないと。そうだね。タキ最後だ。どういう意味ですか。あ、そうごめん。意味は元気ですか。へえ。怖いよ。次行きます。はい、うわ難しい。難しい。ガタガタ。もう一回言ってもらって。スマグトスマグトクク。あったやばい。ちょっとね難しいもん。はい、おひセマンガクク。それし変わらんくない。大して変わらん。セマンガカカ。セマンガカカ。はい、じゃあ判定はリルファンが言ってます。スマンガカカ。スマンガカカ。スマンガが一番難しい。スマンガスマンガスマンガカカ。意味は頑張って兄さん。カカイズ。カカイ
あとまたは姉さんなんかかかってどっちも女の子でも今までもなんか頑張って姉さんという意味です。そのがの一番近いがリュウさんでした。イエーイ。はい、じゃあ次いきます。はい、ゆうこさん、ゆっくゆっくりさん、ゆっくもう This is bad, this is bad, we're not making fun of this. ゆっくりさん、わかんない、これ最後のが一緒で、it's so funny because she's really trying. ねえ、ゆっくり一緒なんだよ。ゆくびさ、ゆく。おお。ゆくびさ、ゆく。ゆくびさ、ゆく。ゆくびさ、ゆく。ああ、厳しいこれ。でも判定は、あの、タキとリルファンが同じ。おお。やっぱね。ゆくびさ、ゆく。ゆくびさ、ゆく。意味は、あの、行こうぜ。ゆっぴせゆっぴせゆっぴせこれからそうだそうだね、はい、やばい、インドネシア語を習おうかな、ね、才能あるかもしれない。はい、次は行きます。むずいなこの部分がさっき練習したよね、この部分。はい、はい、師匠お願いします。はい、ぐぶっとくおお、まあ、今回が2つまたあれで、あのアキナとタキです。あの正しいのはガブッバンガツニ、ガブッバンガツニで、あのその T があのガブッとちゃんとガブッと言ってるのがさっきアキナとあのタキです。ガブッバンガツニ意味は暇だな。へえ、ひなの言葉じゃんこれ。ちゃんと言えないって言わなきゃ。ちょっと、I wanna learn it. This is so much fun. はい、あと3つだからそれで終了です。はい。パパパパ。ちっちゃい声。どんどん自信がなくなる。ちっちゃいし早い。しかも低いんだよなぜか。早く見えちゃうもん。あ、終わった。うん、パラバンゲ、パラバンゲ、おー、パラバンゲ、パラバンネ、バンネット、バンネット、若干噛むんじゃない。パラバンネ、あー、無理か。と正直なんか皆さんもう一回お願いして。パラバンゲ、パラバンゲ、ひなさんが、うわーい、ひなさんが、うれしいね、立っちゃうと見えないから、パラバンガって、パラバンガ、その E が、その E が、さっきはなんか、ルイファンがバンガって言って、ひなさんがちゃんとバンガって言って、バンガ、バンガ、バンガ、うれしい、正しいはパラバンガ、意味がやばい、やばい、そうなんだ、パラバンガ、はい、あと二つで、します。あ、いけるんじゃない、いけるよこれは、先と同じですけど、その2つ、はい、いける、いける、いける、バングッと
さっき言ってくれたのに、なんだろうな、なんか全部一緒なんだよな、しかもヘババンゲ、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 ヘバガムゲス。もう一度いいですか、あの三浦さん。なんて言ったっけ、最初ですよね。はい。ヘバガムバンゲス。正直なんかあのそのバンゲのところが三浦さんが今近い。おお。ファイナリー。学んできたね。学んできたね。みんなほとんどがバンガって、正しいがバンガって、美香子さんが一番バンガって、ちょっといいの言い方が発音が、だから意味があのすごい、すごい、バンガ、さっきはやばい、これはすごいっていうこと、はい、じゃあ最後はこれです。参拝、分派。でもさ、なんかだんだん上手くなってきてるよね。上手いよ。なんかね、もう一回もう一回もう一回。I just feel like she's good when it's hard for me. Yeah, もう一回もう一回。ブンブン。最初から。三杯。ブンブン。だから、ジュリーじゃない。ジュリー、she's saying ビリリ。そういう発音なんだと思ったんだから。難しいね。参拝ジャンパー、参拝ジャンパー、それ以外ないよね、もうこれね、参拝ジャンパー、参拝ヤンパー、ヤンパー、みんな、あのレファギさんいたっけ、参拝ジャンパー。じゃあ正直今回はいたるのがあのひなさんとレファンさん、正直正しいのが参拝ジュンパー、ジュンパ、ジュンパ、ジュンパじゃなくて、ジュンパ、ジュンパ、参拝、参、ジュンパがみんな正しくないけど、でもなんか参拝が一番正しいのがレナさんと皆さん。意味は何ですか？意味はさよなら。参拝ジュンパ、タガログ語で参拝、はい、It means that you're putting your clothes in the dryer。 そうなんだ、タガログとイネシアが結構なんか同じ言葉あるけど意味が違う、で感じが多い、難しいね、はい、でこれが最後のインドネシア語の言語なんですけど、これがなんかあのなんだっけ、あのなんだっけ、リレーゲームで、あの美香子さん、あの多分こっちからいきましょう。あのインドネシア語の言葉で、これなんかあの友達になんか奥までなんかこそこそって話してみて、うん、最後では正しいかどうかを。タルゴールゲーム、スワンゲーム、これ長いですけど。わお、わお。これ耳塞いだ方がいいかな。ちょっと耳塞いで。そう、耳塞いで。あのじゃあ私正しいやつを見てみます。makan seblak enaknya malam-malam. Makan seblak enaknya. Enaknya. Malam-malam. Malam-malam. Makan seblak enaknya. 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 Malam-malam. Hai, negara dari. Jadi, kongsi. Hai.もうダメだ。マジか、うちらダメだな、一番最初
はい、大丈夫です。時間で行きましょう。今夜、真っ感染なこんにゃく。今、真っ感染なこんにゃく。まだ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 、うん、おり、うん、はい、まっかん、はい、まっかんせんらこんにゃ、まだまだ、おーい、ふざけんなって、これ悪いの、アキナだと思う。正しいなのが、まっかんせんらえなきゃまだまだ、全然違うな、アキナが悪い。なんで、アキナ、だって、私言えてるもん、まっかんせんらえなきゃまだまだ、えなきゃはい、この意味が、あのセブラという食べ物を夜で一番食べてると美味しい。そうそう、あれ辛いものだから、こんにゃく誰から言ってるのか、こんにゃく言ってるの、この人からこんにゃく、こんにゃくしか聞こえなかった。違う、全然集中して聞いてくれないから。アキナだよ、アキナが悪い、アキナ最初からダメだったって。そうそうそう、だからここで私はもう諦めて。でもみんな頑張ってくれてありがとうございました。これでゲーム終了です。